最強攻撃陣爆誕。すでに開幕からリーグ戦6試合を終えて、いまだ全勝を続けているクラブといえば、さっきの雪辱を晴らすべく新指揮官のもと再スタートを切った名門バルセロナですよね。若手の積極起用など一定の成果を残しながらも、欧州カップ戦では目立った結果を残せなかったクラブレジェンドのシャビと別れを告げたバルサは、新たな時代へと舵を切り、新たに迎えたのは壁眼の名将ハンジフリック。欧州切手の戦術家であるフリックはいきなり結果を残してみせ、リーグ戦6連勝、22得点と攻撃陣の爆発ぶりを見せつけており、2位マドリー相手にも得点数ではダブルスコアに近い差をつけるなど圧巻の攻撃力を披露しているのです。そのため今回は圧巻の攻撃力とゴールを量産し続けるフリック・バルサの最強攻撃陣にスポットを当て、その組織化された攻撃の仕組みに迫っていきます。これまでのバルサからどのように変わってきたのか、現在のバルサ攻撃陣の凄みを余すことなく語っていきますので、興味がある方はご一緒にどうぞ。まずはさっきまでのバルサの状況から簡単に振り返っていきますが、2122シーズン前にクラブの財政危機に端を発したメッシ退団の衝撃がスペイン中を駆け巡ると、その後の大きな補強も不可能な状況の中で迎えたクーマンバルサのリーグ戦は9位に沈むというかつてない危機的な状況に瀕していました。そんな危機的状況を立て直すべく戻ってきたのが、現役時代に8度のラリーガ制覇と4度のチャンピオンズリーグ優勝という黄金時代を築いたレジェンド、シャビ・エルナンデス、その男でした。しかし当時のシャビは現役を引退したカタールのアルサッドで監督を務めており、カタールリーグでは結果を残していたものの、ビッグクラブはおろかヨーロッパでの指揮経験がないまま古巣監督への電撃就任となり、ファンの間でもかつてのレジェンドの帰還を喜ぶ声とともに、監督としての手腕は未知数すぎると疑問視する声の賛否両論状態でした。すると就任直後のシャビは初陣となったバルセロナダービーで勝利を飾ったものの、チャンピオンズリーグでのグループステージ敗退やスーパーコパでのクラシコ敗戦など重要な一戦で結果が出ない難しい状況が続き、いくらシャビであろうとも一度低迷したクラブを短期間で再建するのは簡単ではないことを突きつけられたのでした。それでもこの失礼勝る相手にリーグ戦では確実に勝ち点を積み上げながらチームとしての自信を取り戻すと、シーズン終盤には4対0でのクラシコ圧勝など一定の成績を残すと、最終的にリーグ戦2位まで浮上、名門としての最低限の面目を保つことに成功したのでした。すると翌年のシャビ・バルサは無冠に終わったさっきの結果を受けて、未来の資産売却と引き換えに大型補強を実施、ロベルト・レバンドフスキ、ハピーナ、ジュール・クンデラを総額約1億5000万ユーロで連れてくる大博打に打って出ますが、前年同様リーグ戦の選手の質で上回る相手には確実に勝利を積み重ねるものの、バイエルンやインテルといったこの質だけで解決できないチャンピオンズリーグの強豪レベルになると、途端に頼りなさを発揮して2シーズン連続グループステージ敗退、ラリーが第9節で迎えたクラシコでも3対1と敗戦したことでスタイルチェンジを余儀なくされたシャビはウイングの一角に突破力のあるタイプを起用するのをやめて、本職が中盤のガビを起用、保守的ながらもポゼッションの安定を図ることでリズムを取り戻させ、さらに引いて守るリトリート気味な守備戦術を仕込むことでよりソリッドなスタイルを確立していきました。こうして安定感を取り戻したシャビ・バルサはスーパーコパの決勝でクラシコに勝利して、シャビ就任後初タイトルを獲得すると、その後も失速するマドリーを尻目に順調に勝ち点を重ね、ホームのクラシコでも勝利、11月の首位浮上からは一度も首位を明け渡すことなく独走し、4試合を残してラリーが優勝を決め、メッシ退団からわずか2年で国内2冠の栄誉を取り戻してみせたのでした。それでもかつてのバルサの象徴であった華麗なパスサッカーは影を潜め、ショートカウンターとロングボールを繰り返す保守的なシャビのサッカーにはクレからの支持を完全に獲得するには至らず、2シーズン連続でのグループステージ敗退やヨーロッパリーグ敗退など課題を残したままシャビ・バルサは3年目のシーズンを迎えました。しかしシャビにとって進化が問われるはずだった3年目のシーズンはチームの心臓ブスケツの退団と、目をかけて信頼していたデンベレのパリ移籍によりいきなり暗雲立ち込める状況の中迎えることとなります。そんな中チャンピオンズリーグ王者シティのキャプテンを務めていたイルカイ・ギュンドアをフリーで獲得できたことはこの最大の補強となりましたが、その後は目星補強が発表できないまま移籍期間最終日になってジョアン・カンセロとジョアン・フェリックスの2人のポルトガル人を獲得。この2名は攻撃面では世界有数の特徴を持ちながらも、守備戦術とトランジションの激しさでリーグ優勝を勝ち取った前年のスタイルから考えると一貫性に疑問を投げかけたくなる補強となりました。そのためシャビはかつて素行不良状態から復活させたデンベレのように、高校でも自身のカリスマにより2人のポルトガル人を奮起させ、かつての輝きを取り戻させる働きが期待されました。しかしシーズンが開幕するとやはりブスケツ、デンベレの抜けた穴は大きく、さらにはエースレバンドフスキーの絶不調にも見舞われたバルサはリーグ戦ではマドリー、アトレティコだけでなく快進撃を見せていたジローナにも後陣を排すこととなり、特にクラシコではリーグ戦と年明けのスーペルコパで連敗を喫してしまいます。さらに魔の1月はこれにとどまることなく、その後もコパデルレイでアスレティックビルバオに敗戦、極めつきはリーグ戦でのビジャレアル戦に5失点での大敗を受けて、ついにシャビは試合後にシーズン終了後の退任を発表。ただ正式な
な退任とはなっていなかった状況で、シャビの辞任ブーストでチームが奮起したのか、退任直後からバルサはカンテラからセンターバックのレギュラーに彗星のごとく現れたパウク・バルシア、ワンダーボーイ・ラミー・ヤマルといったラマシア育ちの超有望株がトップチームで存在感を発揮するようになると、アラフォラの復調とともにビジャレアル戦後は公式戦13戦無敗という快進撃を見せたのです。するとこの状況を見たバルサのフロントはシャビと話し合いの場を持ち、4月下旬には退任報道から一転して2425シーズンからもシャビが続投となることが一斉に報道されます。しかしながらこの続投の知らせの後に、チャンピオンズリーグではベスト8でアラオホ退場の煽りを受けパリに敗れると、リーグ戦では勝利すればまだ優勝の可能性があったクラシコにも敗戦、一気にシーズン無冠が決まる形になると、5月16日に行われた会見においてシャビが発した。クレーは経済的にスペインでレアルマドリー、ヨーロッパで他クラブと競争するには状況が非常に複雑であることを理解する必要があるという発言が、ジョアン・ラポルタ会長の逆鱗に触れ、約1週間後の5月24日、バルサは続投報道から一転して、今度は正式にシャビ解任を発表するという珍事が発生しました。それでもシャビは、親愛なる友人たちへ、日曜日、私のバルセロナでのステージは終わる。人生のクラブを去るのは決して簡単なことではないが、第二の家族のようなクラブを2年半率いたことをとても誇りに思う。すでに私に寄り添い、現役時代と同様の熱量で、私に愛情を注いでくれたファンに心から感謝したい。私は選手や監督である前にバルセロナのファンだ。私はクラブがベストな選択をすることだけを望んでいる。と、自身の退任を前にしてファンに向けて自身のクラブ愛を告白。哀愁を残しながらクラブを去り、バルサは新監督と若い勇士たちと共に、新時代へと足を踏み出すことになります。こうしてシャビと別れを告げたバルサが次に招聘したのが、ドイツ人の名将、ハンジ・フリックでした。フリックといえば1920シーズンに当時のバイエルンを率いて成し遂げたチャンピオンズリーグ全勝優勝と、2009年のバルサ以来、史上2クラブしか成し得なかった欧州6冠を達成した名将として知られており、その後務めたドイツ代表指揮官としては、ワールドカップグループステージ初戦で日本の前に痛恨の敗戦でつまずくと、そのまま2大会連続グループステージ敗退。短期決戦の本番でこそ結果が出なかったものの、当時のドイツ代表も前評判では優勝候補の一角に挙げられるほどの完成度を評されており、戦術家としては欧州でも随一の評価を受けていました。そんな中で舞い込んだ名門バルサからのオファーをフリックは快諾し、就任会見でも、私たちのプレーの仕方はヨハン・クライフやグアルディオラのアイデアと離れているわけではない、私のチームは魅力的で、ボールを持っていても持っていなくても何をすべきか理解していなくてはならないと、伝統あるバルサのサッカーをリスペクトしながら、それをさらに進化させることを明言し、クレからの期待を一身に背負って新たな船出をスタートさせます。そんなフリックの志向するサッカーで、バイルン時代から特徴的なところといえば、前線からの猛烈なハイプレスと、その連動性が真っ先に挙げられるでしょう。フリックの戦術は高い位置でのプレスを重視し、相手にプレッシャーをかけ続けミスを誘発。こうして相手のボール保持を速やかに奪い返すことで、攻撃の機会を増やすことに重点が置かれています。またそうしたプレッシングは、自分たちがボールを保持していた状況の中での攻撃から守備へのトランジションの場面でも共通しており、特に切り替えの速さと強度によって行われる即時奪回と、高い位置からのショートカウンターで素早く相手ゴールに迫る攻撃は、ダイナミックかつアグレッシブという言葉がぴったりです。そしてこれまたさっきに比べて明らかに多くなったのが、相手ディフェンスラインの背後への抜け出しの動き。もともとレバンドフスキーはディフェンスラインとの駆け引きが上手い選手ではありますが、今季のバルサはこれに加えてハフィーナやダニオルモ、ペドリといったテクニカルな選手たちも2列目で助走をつけた状態から鋭く追い越していくランニングが増加し、これによって相手ディフェンスラインにカオスを生み出しています。こうしたフリーランニングの動きは、タイミングがはまれば一発でゴールキーパーと1対1の場面を作り出せますし、仮にタイミングが合わずともディフェンスラインに背後への意識をさせることで、ヤマルやペドリといった攻撃にスイッチを入れるテクニシャンたちが手前のスペースで余裕を持ってボールを持つ時間とスペースを与えてくれるのです。そうなると彼らはコデの局面打開と横への揺さぶり、シンプルなクロス、そして背後から自分を追い越していく味方といった常に複数の選択肢を持ちながら、相手ディフェンダーに揺さぶりをかけて、その都度瞬間的に最適解を導き出し、ゴールへと襲いかかります。そしてもう一つがレバトフスキーという中央のポイントゲッターを背景にしたシンプルなアーリークロスや、相手の頭を越えるファーサイドへのクロスと、その折り返しをもう一度中央で合わせる形。これらの特徴はバルサでも早速実を結ぶことになっていて、開幕から6試合で22ゴールと量産、全ての試合で複数得点を記録しているのです。特に第3節までは3試合連続での2対1という接戦を制して自信をつけたのか、第4節バリアドリード戦では大量7ゴールをゲット。その後は5節ジローナ戦で4ゴール、6節ビジャレアル戦は5ゴールと完全に攻撃陣が爆発の様相を呈しており、新生フリックバルサはラリーガで
で無双状態へと突入しています。なおかつ特に試合を重ねるにつれてゴールシーンの多くが個人の質に頼ったものではなく、ハイプレスやトランジションからのショートカウンター、シンプルな背後への抜け出し、そして背後への意識を逆手に取った手前のスペースからの狙いすましたコンビネーションとスルーパス、そしてファーサイドへのクロスなど多くの攻撃に再現性が見られているのはフリックのかけた攻撃面での魔法のおかげと言っていいでしょう。中でもセンターフォワードのレバンドフスキー、右ウィングのラミンヤマル、左ウィングのハフィーニャの強力3トップが完全にハマっており、ここまでのリーグ戦6試合でレバンドフスキーが6ゴール2アシスト、ヤマルが3ゴール5アシスト、ハフィーニャが5ゴール2アシストと全員が多くのゴールに絡んでいます。この3人はディフェンスラインと駆け引きしながら中央でボールを引き出すスペースを見つけ出すレバンドフスキー、鋭い縦突破に加えて最近はカットインからのシュート精度の向上が著しいヤマル、そしてインサイドの位置に入ってプレーしながらライン間からハーフスペースへの抜け出しで良さが発揮されるハフィーナと、彼らの連動性と互いの補完関係が整理されている様子はフリックが彼ら3人の最適解を導き出したからに他なりません。中でも個人的に最も効いているのが裏抜けの意識にあると考えていて、ラリーガでは力関係的にバルサ相手にはボール補助をある程度諦めてブロックを組んでくるチームも多い中、ボールを支配しても1点が遠いという展開に陥らなくなっているのはこの背後への意識で相手ディフェンスラインを押し下げることができているからに他ならないでしょう。これによって手前のスペースから高精度のクロスや縦パスを余裕を持って入れることができるようになっているので、その他の攻撃パターンとの相乗効果を一番生み出せている要因となっているのが連続した背後への抜け出しなのです。このようにフリックが整備した複数の戦術はいわゆるいい守備からいい攻撃へという攻守のコンセプトがシームレスにつながった中で、得点パターンにも再現性のある動きが行われているのです。怪我やコンディション不良で選手の極端な質の低下が起きなければ今の勢いを継続していける可能性が高まっていると言っていいでしょう。ではここからは個人の進化にフォーカスして話していきたいと思います。フリックに代替わりしてからバルサはより得点効率を意識したサッカーへの転換をしましたが、その中で最も輝きを放つようになったのがボックス内で仕事をする最強のボックスストライカー、ロベルト・レバンドフスキーです。バイエルンで絶対的エースとして君臨し、ブンデスにおける数々の記録を更新してきたレバンドフスキーですが、2223シーズンから新天地にバルセロナを選択。シャビ・バルサの時代からストライカーの位置で起用されてきましたが、バイエルン時代に放っていた輝きには陰りが見え、2シーズン通算42ゴール15アシストとらしくない成績に終始しています。もちろん波のストライカーであればこういった成績で大いに満足でしょうが、世界最強の9番と呼ばれたレバンドフスキーにとっては満足できないものでした。その原因には複数の理由があると言われていて、シャビのバルサでは前線から守備に駆け回ることを求められながら、チームは連動したプレスが仕込まれていないことからボールダッシュはより後方のエリアに限定、このせいでシンプルなショートカウンターを繰り出すチャンスも少なくなるなど、レバンドフスキーにとっては打ちたくてもシュートが打てない状況が続いていました。実際にシャビはシーズン序盤こそ攻撃的なサッカーを志向しながら、終盤にかけて守備へウェイトを置く傾向が強かったため、スピードが武器ではないレバンドフスキーにとっては持ち味が発揮できない時間が多かったように思います。また2324シーズンには相性の良かったデンベレも退団すれば、ヤマルとハフィーニャも完全にフィットする前だったため、そもそもチャンスがない状況下で苦しい時間が増加。ソファスコアによると2324の1試合あたりのシュート数は 2.7 回、今季2425に関しては4回と明らかに増加しているので、ストライカーが生きる戦術が構築されていなかったことが大きな要因だったのでしょう。そしてシャビの戦術思考ではセンターフォワードがある程度降りてボールに絡みながら前に出ていく考えがあり、ソファスコアのヒートマップを見ていてもバイエルン時代より低い位置でのプレータイムが増加、レバンドフスキーが最も生きる場所で起用されていなかったのが彼にとって大きな向かい風となり、本人の意思ではどうしようもないところにいくつもの原因があったのは事実なのです。もちろんレバンドフスキーが不調の時期もありましたし、バイエルン時代と比べてボックス内やバイタルでのクオリティは下がっているように見えますが、コンディションにも影響があるほどレバンドフスキーにとってこの2年間は苦しいものだったのでしょう。しかしフリックがバルサへ襲来してからレバンドフスキーが水を得た魚のごとく躍動、シンプルなクロス攻撃や縦に速いサッカー、そしてヤマルトのホットラインに磨きがかかった結果、レバンドフスキーの得点力は急上昇を見せ、現在6試合消化時点で6ゴール2アシストと見事な結果を見せています。レバンドフスキーはフリックの就任についてシーズン前から、私はフリックのことも十分知っているよ、彼は縦に速い攻撃的なサッカーを好み、その思考はアタッカーたちにとって大きな追い風になると思う、現代サッカーではフィジカルが重要になっていて、だからこそ私たちも若手ベテランに限らず今取り組んでいるんだ、さっきは僕もチームも良いシーズンを過ごせなかった、でも今季は多くのゴールを決められることをすでに確信していると語れば、有言実行で得点を量産しているのです。そして勢いに乗る9月にはもちろん昨シーズンよりも多くのゴールを決めたいよ、30ゴールいや35ゴールは決めたいと思っているんだ、もちろんチームの状況にもよるけど仲間が僕にゴールを決めるチャンスをたくさん与えてくれることを願っているよ、さっき失ってしまったものを取り戻すため今季は向き合い方を変えているんだ、
フリックと僕はサッカー界における全てを勝ち取ったんだ。多くのゴールを決めたし、あのチームは完璧なものだった。ハンジはより攻撃的に振る舞う人で、早くボールを奪って攻撃的に多くのゴールを決めることに集中していたんだ。だからこそストライカーにとっては得点を決めるのが簡単だったし、今季はそれを再現しつつ失点も少なくできるように努力するつもりなんだ。僕らは常に勝ちたいと語るなど、レバンドフスキのメンタル面にもかなりの恩恵をフリックがもたらしていたのがわかります。よりシンプルに得点を目指す、この考えを取り入れたバルサとレバンドフスキは簡単に止めることはできなさそうですね。そしてレバンドフスキへの良質なパスと異次元の視野を持ち、ドリブルで相手環境を破壊する天才レフティラミン・ヤマルは今季もう一つ階段を上っていきそうな気がしますね。さっきでブレイクを果たし一つ階段を駆け上がったヤマルですが、今季はチャンスメイク力が一気に向上。ユーロできっかけをつかんだのか、突破のバリエーションがかなり増えた印象があり、右サイドバックのクンデやミッドフィルダーと連動して縦へ抜け出したり、カットインドリブルでシュートコースを作ったりと、視野の広さも相まって攻撃スキルは新たな境地へ到達しようとしています。また今季のラリーガの試合を見て、バルサはウィングがサイドで張ったポジショニングすることが多く、ヤマルが最も得意とするエリアでプレーができているのは非常に大きいと思います。これはサカや久保にも共通する話になりますが、相手サイドバックと1対1で対峙した時に顔を上げて周囲を確認すると、対峙するディフェンダーの枚数や目の前のディフェンダーの動きを見て適切に状況を判断、縦にも中にもコースを作って侵入できるのはさすがとしか言いようがありませんね。ただヤマルの最も大きな武器は、早めに判断して繰り出すロングスルーパスやアーリークロスで供給される美しい軌道は、これまで何度も得点を生み出してきました。特に今季は裏抜けに優れたレバンドフスキやゴールへ突進していくハフィーナとの相性は抜群で、ヤマルがボールを持てば得点意識の強い男たちが動き出し、絶妙なオフザボールでゴール前を吸収します。正直今のバルサはヤマルのチャンスメイクが生命線になっているのは事実ですし、この勢いであればシーズン20アシスト以上を記録する可能性すらありそうです。そんなヤマルに対してはフリックも大きな期待を寄せているようで、ラミンは高いレベルを維持しているが、彼の年ならまだまだ向上できるはずだよ。彼が毎日ハードワークしているのはいいことだし、これからさらに向上しハードワークを続けなければならないんだ。チャンピオンになる者は休まない、これは間違いないんだ。真の偉大なるチャンピオンになるのなら、彼はこれからも休まず常に成長を目指さなければならないと語っており、このコメントからさらなる成長が待っているようにも感じます。フリックの戦術においてヤマルは重要な役割を担っているのは間違いないので、これからウイングとして異次元の存在へ駆け上がる姿をこの目に焼き付けていきたいですね。そしてさっきにきっかけをつかみながら、今季はシャドーストライカーとしての評価を高めつつある野生型ウィングハフィーニャは飛躍の時を迎えようとしています。これまでフリーキックやコーナーキックなどから存在感を示しながら、停滞するシャビバルサの攻撃では良さを出せていなかったハフィーニャは、縦に速い攻撃も織り交ぜるフリックの戦術にこれでもかとフィット。シーズン最初はトップしたインサイドハーフのポジションを任されて新境地を開拓すれば、中盤が充実していれば左ウィングとして出場し、隠れた得点センスを爆発させています。今季の得点パターンを見てみると、バイタルからボックスへ入っていく動きから得点を決めることが多く、ビジャレアル戦ではサイドから落としをフリーで叩き込み、2点目も裏へ抜けれると感じれば猛烈スプリントでボックスを落とし入れ、最後は得点へつなげています。こういったところを見ていると、今季のハフィーニャはオフザボールの動きが際立っていて、相手選手がいないエリアを把握してそこを局所的につくのが非常にうまいですよね。もともとキック精度が高く強烈な左足が持ち味の選手ではありますが、フリックが植え付けた縦への意識がハフィーニャをさらに進化させたのは言うまでもありません。先日ハットトリックを決めたハフィーニャは、クラブはこれ以上補強しなくていいことを分かってくれたはずさ、誰も来る必要がないんだ、僕たちはこの試合そのことを証明できたし最高の満足感を得てるよと語るなど、かなり自信を伴っているようにも感じられますし、彼のタイプ的には気持ちが乗ればさらに結果をもたらしてくれる予感すらしますね。また守備面でもハフィーニャは機能していて、相手ボールホルダーに対して積極的にサボらずプレスをかけることができ、そのスタミナは無尽蔵。ウイングで出場した際は相手サイドバックに対してスピードを生かした激しいプレッシングでボールを絡み取るなど、攻撃面以外の仕事でもしっかりとこなす姿はハフィーニャに好感が持てる理由なのだと思います。攻守に走り回りオフザボールの進化したハフィーニャは今季飛躍の年になると感じているようなので、これからの進化にも期待ですね。そしてバルサの攻撃陣でキーマンとなりそうなのが、2列目から飛び出して絶妙に得点へ絡む技巧派フォワードダニ・オルモ。ライプツヒから加入してきたバルサ期待の星オルモですが、ギュンドアンの務めていたトップ下やインサイドハーフからの抜け出しを任されており、スペイン代表でも爆発してみせた攻撃センスはすでにバルサでも存在感を示しています。そんなオルモはバルサ移籍後すでに3試合3ゴールを決めるなどフィットしていて、特にハフィーナ同様にスペースをつくポジショニングセンスと視野の広さはさすがの一言ですよね。特にセンターバックとサイドバックの間をつくフリーランに狭いエリア
アを突破できるタッチの細かいドリブル、ボールを受けてからの綺麗なターンが得意なのはオルモの大きな強みで、日本代表でいうところの南野拓実と共通する特徴を持っています。もちろん滝より足元の技術に優れていて、よりライン間で機能する選手ではありますが、得点へ向けたイメージを生まれ持っている点はフリックバイエルン時代のミュラーをも想起させるものですよね。またオルモは周囲をうまく利用して突破するのが非常にうまく、一度ウイングへボールを預けてからポジショニングをし直したり、そこから再びボールを受けて相手の守備陣形をずらしたりと、要はこの力というよりは連携力に優れた選手なのです。現在1ヶ月程度をめどに怪我で離脱しているため、彼の良さが存分には発揮できていない状況ですが、縦への推進力や瞬間的な得点センスに優れるオルモのコンディションが整えば、アフィーナやレバンドウスキー、ヤマルと共に輝きを放つはずです。そんな4人のキーマン以外にもバルサには優れた選手たちが在籍しています。フォワード陣の控えとしてはアンス・ファティ、パウ・ビクトル、フェラン・トーレスと在籍していますが、個人的に注目しているのはファティとフェランです。今季ブライトンから帰還したファティは怪我でスタートは出遅れたものの、少しずつ出番を取り返すなどきっかけをつかもうとしていて、万全の状態であればレバンドフスキーの控えとしてフリックは考えているようです。 2425 シーズンから試合数も増加するため、バルサとしてはレバンドフスキーを常に起用するわけにはいかないので、ファティの復活は全タイトルを狙う上ではかなり重要なピースになりそうですね。ちなみに今季のバルサはレバンドフスキーの守備負担を軽減することで得点効率を高めようとしており、そういった背景は怪我に苦しんできたファーティーにとっても大きな後押しになるでしょう。そしてフェランに関してはハーフィーナたちの覚醒から出番を得られそうにありませんが、前線3トップのどのポジションであってもこなせるフェランはシーズン通して質を維持するための鍵になりそうです。正直シティから加入してからは期待していた通りの活躍は見せられていませんが、守備でもサボらずにハードワークできるフェランには報われてほしいなと切に願っています。ただ攻撃陣だけで得点を決められるものではなく、彼らを支える中盤やディフェンスラインの選手たちもまた重要な役割を担っています。まず右サイドバックのジュール君では、これまで攻撃陣にタッチライン際で上下動してはヤマルをサポートしていましたが、現在の君ではオーバーラップとインナーラップを使い分けてこれまで以上にヤマルをサポート、特に中のポジションを取った際はオフザボールの動きでヤマルのドリブルコースを開けるなど、攻撃面でも影響をもたらすサイドバックへと変化を遂げようとしています。そして中盤のテクニシャンたちもまた輝きを見せていて、シーズン開幕当初はブスケツの再来とまで言われたベルナルが躍動。残念ながらベルナルは怪我での長期離脱へ突入したため、このままではシーズンオフまで復帰は難しいかもしれません。そうなるとアンカーのポジションには不安が残りましたが、現在はチャンピオンズリーグでは退場になったものの、安定したパフォーマンスを見せるエリック・ガルシアに新生マルク・カサドに魔術師ペドリと、中盤は充実感を披露。彼らがボール保持に貢献し、適切なパスで前線へチャンスを届けるからこそ3トップは異次元の攻撃力を実現できているのです。しかもフリックになってから縦の攻撃だけでなく、ビルドアップも整理されたことでバルセロナは理にかなった攻撃スタイルをようやく手に入れていて、あとはこの質が向上していけばいつの日か世界最強の集団が出来上がっていることでしょう。まだ今季はフリック初年度ということもあり、いいところまでいければと思いますが、個人個人のレベルが上がり連携が高まれば、今季の終わりにはとんでもないものを見せてくれるかもしれませんね。さてここまでフリック・バルサの強さの秘密をさまざまな角度から見てきましたが、最後にライバルであるマドリーの今季の戦いぶりと比較しながら見ていきましょう。今季のマドリーはここまでラリーガで6試合を戦って4勝2分けの無敗を続けており、勝ち点4差で首位バルサを追走しています。エンバペ、ベリンガム、ヴィニシウス、ロドリゴといった超豪華な攻撃陣による夢の共演により世界を賑わせながら、エンバペはここまでリーグ戦4ゴール、ヴィニシウスも3ゴールなどそれなりに結果を出していますよね。ただ彼らの元々持っている能力が完全に噛み合っているかというと、今はまだその力の全てを解放できているとは言い難いと思っています。というのもエンバペ、ヴィニシウス、ロドリゴラはもともと左サイドに流れてプレーするのが得意なため、どうしても左サイド偏重のいびつな配置になり、ワイドな幅をうまく使い切れない中でこの質で解決している側面が散見されます。特に開幕直後は右サイドがすっからかんの状態で、カルバハル以外誰もいない時間が出来上がるなど、効率的に攻め込めたわけではありませんでした。最近では左利きのアルダギレルを右サイドに使うことによって違いを生み出すなど、新しい形に着手している名将アンチェロッティですが、まだ完全な最適化に至っているとは言えない状況で、これからギアを 2,3 段階上げていく必要がありそうです。ただマドリーはもともとある程度こういった機能不全はありながらも、重要な試合であればあるほど勝負強さを発揮してきたチームなので、ここぞという時の破壊力は侮ることはできません。チャンピオンズリーグでもシュットガルトを相手に無難に白星スタートを切っているため、やはり今季もチャンピオンズリーグ優勝候補の一角にマドリーを押す声が多いのも納得できる話です。そしてもう1点、左サイド変調問題以上に攻撃面の課題として気になるのは
クロースの後釜問題、後方からのチラシと的確なタイミングでの絶妙な縦パス、そして鋭い戦術眼はクロースの唯一無二の特徴だったため、この穴を埋めるのはいくらマドリーとはいえ簡単ではありません。今のところバルベルデが低い位置から散らす役割も担っているように見えており、実際にキック精度も高いので徐々に適応していくかとは思いますが、バイタルへ侵入する動きが持ち味のバルベルデの良さが半減してしまっているとも言えます。現有戦力ではやはりバルベルデかベリンガムがこの役割を担うしかないでしょうし、今の起用法がしばらくは続いていくことになるかと思いますが、適応するまでの期間をしばらく待つことにはなりそうです。個人的にはバルベルデの持ち味を生かすためにもキミヒをはじめとした長短どちらも高い精度を誇る技巧派ミッドフィルダーを補強してほしいところで、冬の移籍市場で何らかの動きがあることを期待しています。このように現在のマドリーはまだいくつかの課題を抱えながら様々な調整を加えている段階で、チームとしての完成度という意味ではまだ 70% 程度ではないかと思っています。そのため現在のバルサであれば完成度はマドリーの攻撃陣以上に出来上がっていると思いますので、クラシコでバルサはアドバンテージを持った状態で臨むことができそうです。そんな今季最初のエルクラシコの予定は1ヶ月後10月28日のマドリーのホームベルナベウで行われます。おそらくこの試合が両者にとって前半戦の試金石となりそうですが、そもそもバルサマドリーの両クラブにとってリーグ戦で勝ち星を積み重ねることはある程度想定内で、毎年互いに1位と2位の座を奪い合っている実績から見てもそれは明らかです。そういった意味ではバルサは直近のエルクラシコに3連敗を喫している中で、フリックがこの連敗に待ったをかけることができるのかに注目が集まります。またチャンピオンズリーグでもマドリーが直近3年で2度の優勝を飾っているのに対し、バルサは2度のグループステージ敗退とベスト8敗退と苦渋を飲まされてきました。フリックにはそんな悪い流れを一変させて、ここまで開幕から見せてきた強さが本物であることを証明してほしいものです。チャンピオンズリーグ初戦となったモナコ戦は試合序盤のエリック・ガルシアの退場により自分たちでゲームを難しくしてしまい黒星スタートとなりましたが、今季こそはタイトル奪還を見据えているはずです。くしくもエルクラシコの直前にチャンピオンズリーグでも最大の壁である難敵バイエルン戦が控えており、10月24日ホームのバイエルン戦、10月28日のアウェイでのエルクラシコという、この2連戦がまさに今季最初の勝負どころと言えそうです。ここを勝利できればいよいよフリック・バルサの強さが本物であることが証明され、一気に優勝候補に押す声も増してきそうなので、この試合でも攻撃陣の爆発に期待していきましょう。ここまでご視聴いただきありがとうございます。今回は攻撃陣が爆発を見せているフリック・バルサの最強3トップとその強さの秘密に迫ってきましたが、いかがでしたか？さっきはマドリードの直接対決で新さんを舐めてきたバルサですが、今季のバルサは一味違いそうです。レバンドフスキーらベテランの実力者とヤマル・クバルシ、フェルミン、カサドラ・ラマシア育ちの生え抜き組が融合して躍動しているのが好印象なフリック・バルサが、今季どこまでやってくれるのか、ラリーガとチャンピオンズリーグは楽しみでなりません。クラックフットボールではこれからも最高の戦いを見ていければと思います。バルセロナ、レアルマドリードをはじめとした欧州の名門については逐一トピックを挙げていければと思います。また個人的には現在形成されているバルセロナの3トップはまだもう一段階上のレベルまで到達できると思っていますので、今後の行く末についても一緒に追いかけていければと思います。面白いと思われた方はチャンネル登録と今後の動画もよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。